バイバイ。バイバイ。僕は本当にみんなを連れて行きたい場所があって、お、素敵。そこに僕は次は君たちを誘う。行きたいとことかないですか？金沢で？うん。わかんないんだよ。知らんもん。詳しくないから。ああ、なるほどね。有名なので言うと武家屋敷とかね。兼六園。え？庭園があるとこ。そうそうそう。聞いたことある。あと金沢城。金沢城。金沢城。近江町市場。何それ？市場？そこはあの金沢とかそれこそ日本海で獲れたお魚が超いいじゃん。新鮮なものでしょ。そこ行きたい。いろいろ腹減ってるもん。え、そこに行きたいの？そう。でもね、そこに行くかわからないんだ。そうじゃん。そうじゃん。お前マジで行ったら絶対行くよ。わからないんだよな。企画任せちゃダメだって。ネタバレになっちゃうやつ言っちゃうんだ。はい、でーれん。はい。喉が黒い魚ってなんだ。はいはいはい。マダイ、マダイ。正解。声でかっ。でれん。うるせえ。こうやってやってる硬いあの海にいるやつ。はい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 。慎太郎。はい。金兵衛。正解。カニだよ、カニ。でれん。寿司のネタの下にあるこういう、これはなんだ。はい。サラサラ。正解。でれんじゃ、赤い吸盤がついたやつなんだ。はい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 。キツネ。正解。でれん。キツネのどこに吸盤がある？赤いキツネ。毛がもじゃもじゃしてて可愛い。塊なんだ。はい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 。車。スーマくん。正解。でーれん。今日盛り上がった時に涙しちゃう動物の吐きだめます。はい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 。松ぼっくり。正解。はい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 。パンはパンでも食べられないパンはなんだ。腐ったパンとか賞味期限切れてるとか。フライパンも食べれないって定番だよね。あとピーターパンとかいう人もいるよね。そうそうそう。でも人は食べようと思わないから。まああとアレルギーある人とか小麦粉とか。そうだね。あと虫が一回乗っちゃったとかそういうのも。まあでもなるべくまあ洗って食べれるもん大事にしないといけない。そうね。どうかな。素敵。正解。まあもうちょっと寝たいもん。そうだね。確かに一回寝てみようよ。あ、一回寝るボケ作る。寝るボケ一回何回か挟んでさ。そうだね。一回か何回か。あ、ここまでボケだから本当に寝るわけじゃないから。そう。優しい音楽流してな、あの。一回か何回か、なんか寝るボケやろ。じゃあ、皆さん。はい。おやすみ、やばい。おやすみ。皆様、そしてこちら、はい、じゃじゃん、近江町市場。はい、近江町市場。僕が金沢に来たら絶対毎回来ます。はい、毎回ここをじいちゃんばあちゃんと3人で練り歩きます。おー、いいね。うわー、食べたい。超美味しそう。慎太郎、ここが良すぎる。楽しいよね。塩辛です。塩辛。美味しい。うわー、プリップリ。甘エビがめちゃくちゃ甘いから、あの、癖ない。確かに。塩辛うまい。塩辛苦手な人も食えるわ、これ。全然辛くない。うん、これ美味しいね。こんなにイカ。うわ、美味しい。美味しい。てかすごいね、やっぱお寿司こんな並ぶんだね、みんな。そうだよ。いや、てか羨ましい。飯食えなくない？ってあるどうすんの？てか、ここ食べよ。食べてみよう、普通。じゃあなんか並んでここで食べようか。じゃあ、ウニ2つとホタテ2つ。なんで食わしたんだ。うわーお。すごい綺麗だね、色。うわー、ウニ美味しそう。いただきます。俺、ウニ食べたい。お湯つける。みんなでご飯食べよう。ね、うん。甘い。でもホタテがまずスーパーボールぐらい食べる。おいしい。やばい。多分あんまり言っちゃいけないと思うんだけど。うまい。なんかいいね。なんか一番ね。食べながらこういられる。うわ、超エッセンバスイガ。いいじゃん。
でっか、勝手にマジでこれ10個もらえますか。でもジュリこれ1箱1万4000円店で食ったらこう半分で1万ぐらいするから。やば、これが急に家にいたらマジやばい。エビにカニだ。どうでしたか、近江町市場。楽しかった。最高だった。楽しかったよね。美味しいものも、美味しいものもちょっとつまんでね。そう、美味しかったね。なんか都会にはないいいとこよ、まあね、これ。あるよ。それだって伊勢海老買っちゃった。買っちゃったね。大きかったな、あれ。あの判断力の良さ、ね、マジで羨ましい。このでっかいの3匹買いました。しかもちょっとね、安くしてもらっちゃって、うん、あ、そうなの。優しさで市場ならではの、うん、ただ、お腹が空いてますね。そうですね、ちょっとなかなかお店混んでたしね。みんな並んでたもん。どうすんの。いや、本当はね、僕はちょっとずつつまんでもお腹いっぱいに差しやろうかなと思ったんですよ。ホタテとかウニは食べたけど。なので、私がちょっと行こう、とっておきの場所があるので。お、マジそういうのあんの。そこに皆さんもね、いざなおうかなと。あ、マジ楽しみ。じゃあ、あるんだ。いや、じゃあお寿司、お寿司なんだろう、めっちゃ楽しみ。なんだろうな、森のおすすめだぜ。え、ゴー。え、もしかしてあれじゃない、モリモリ寿司じゃない。なんか、今後 YouTube 撮ってみたい動画を。でも俺やっぱこういうちょっとなんか肩の力抜けるような動画大事。マッサージとかサウナとか。そうだね。あとさ、あれやろうよ。 CD 出たらさ、ドライブしながらさ CD かけようよ。あー、いいね。俺多分エモくて泣いちゃうと思う。いいね。なんかあの CD ショップ回ろうよ。あ、 CD ショップ回ろう。それもいいね。買おう。で、それを配っていく。もう知らない人たち CD ショップ行って全部買うみたいな。あ、それをさ、自腹企画でやろう。自腹企画でやって。面白くない。あとさ、カラオケ行こうよ、みんなで。いいね。でもその夜予定あんだよね。いや、開けろよ、仕事だよ。じゃあ、悔しいゲームを15分ぐらいやる企画やりたい。悔しいゲーム。悔しいゲーム。悔しいゲーム15分。だからみんな、どうしよう。この世の中にはさ、美味しいもんっていっぱいあるじゃん。あるね。でもさ、しかもさ、今日さ、俺の大好きな金沢でさ、美味しいもん食べたわけじゃん。そうだな。やっぱさ、あれって美味しいなって思って。うん、嬉しい。美味しい。じゃあ次、金沢にあるのどぐろって美味しいよな。美味しい。昨日の夜食べたカニしゃぶ最高に美味しいよな。美味しい。じゃあジェリー行ってみようか。 A、B、C、 A、C、 関係ない。ジェリー、ジェシー、美味しい。ラスト、北斗。じゃあ、この土地と人々と空気。了解。 OK。 ちょっと一回やっぱ動画見ないと。あ、OK だったっけ。一回ちょっと段取り確認した方がいいな。やる前に一回段取り確認して。あれ、これあれじゃない。はい、これ本日私たちがお食事します。モリと食べよう、モリモリ寿司。モリと食べよう。ここ本当に。じゃあ早速、はい、モリモリ寿司さんで、はい、お寿司をたくさん、はい、お食べになりましょう。ストラジでこうご当地のものを募集した時に、はいはいはい、やっぱ多く取り寄せられたのはこののどぐろが食べてほしいってのがあって、じゃあ最高じゃん。ぜひ今日はのどぐろ縛りに行こうかな。はい、きついっすよ。いただきます。はい、いただきます。筋肉持ちか。いい感覚さ、のどぐろ超うまい。やばいな、これやばい。さすがだわ。これうまい。めちゃくちゃうまい。 やっぱ地元の人がオススメするだけあるね。超おいしいね。やばい。うん、カニやば。カニやばい。なるほど。今日起きてよかった。うわ、カニ味噌も濃い。うまっ。うん、みずみずしいの。うまっ。パテみたい、パテ。俺だって金沢来た時寿司だけ食べて帰るかも。へぇ、寿司だけ食べて。マジで寿司だけ食いに来たのいいって思えるぐらい。日本海いいね。海鮮って本当海沿い行かないとなかなかね、名産として出てこないから。全部うまい。ちょっとやばいね。食べたら分かるけど、めっちゃ脂乗ってるね。はい、待って、やばい。これもうモリモリ寿司だから、俺の遠くもモリモリだし。うわ、いや結構ぶちかず少なかった。俺ちっちゃい頃は親子でパパが握る寿司ずっと食ってさ。えっ、家で。俺も。え、俺未だに食ってる。家で握り寿司。俺はパパが板前やってたから。お前、そうなんだ。え、それうちの親が見よう見まねでネットとかで調べて、俺は寿司大好きで
外で食べるのってちょっと身構えちゃうじゃん。だから手巻き寿司パーティーやる、その時にそのシャリを握って。でも俺のじいちゃんおろしやってたよ。へぇー、セリおろし。まあ、あと釣りはよく行ってたね、お父さんと。完全釣ってさばける親とか、俺のじいちゃんそうだった。だからかっこいい、釣り行くじゃん。あ、俺の父さんもちょっとさばけるよ。いや、アジとか釣ったらそのおじいちゃん家持ってってさばいてます。俺のじいちゃん友達だっていっぱいいるよ漁師とか板前さんとか漁師いるって寿司屋経営してる人とか。回転寿司食ったことない？いや、やってる。ある回転寿司のちっちゃいユーザー。ユーザー、言い方が東京だって。お父さんあれ家に子供用の回転寿司売ったら。あ、昔もあったよそれ。え、知らない？お父さんが日本刀でこうやって必殺仕事人のこうやって寝ておくパイができたハンバーグ、ハンバーグパイができたわ、とんかつよ。そう、できたわとんかつよ。とんかつトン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 。お、流れました。はい、ということでたくさんお寿司を食べて美味しかったですか、皆さん。ごちそうさまです。ということでごちそうさまでした。ごちそうさまでした。回転寿司あのクオリティはすごい。やばいね。いや、本当にすごいね。いやー、のどぐろうまかった。いやー、てか、ほんと、ちょっと口、あーってして。あー、のど黒いね、ほんとに。あ、なってきてる。だからのどぐろっての知ってる？知ってるよ。今、のどぐろと一緒に泳いでる夢見たわ。え、ほんとだな。お前、じゃあ、仕事中にのどぐろと泳ぐなんて、ゴングどうだ。お前、そんな寝ちゃいけない、一歩前進。はい、お前だけなんかよ。おい、起きろ、お前、一石二鳥。それしか分かんない。これってさ、次まだどっかあるの？なんか目的。まだね、まだばっかいっぱいありますよ。今んとこいいとこばっかだから楽しみ。ちょいちょいこう看板でヒントになってするからね。うん、そうなんだよ。ラーメン屋でドライブする？静かにしろよ。別に静かにする必要ないんですよ。